こんにちは。あなたの理想不動産です。本日のルームツアーは、海沿いの下町スポット、勝どき。利用できる路線は、都営大江戸線。築地場外市場と豊洲市場のちょうど中間にあるので、魚介好きの方にとってはまさに、パラダイス。資料によると今回の物件は、地上58階建てのタワーマンションのお部屋。入居したら、25メートルプールにジム、図書館、パーティールーム、シアタールームにスカイラウンジまで利用できるみたいです。これは想像を絶する、富豪体験ができそうですね。私自身は、6畳一間のアパート暮らしで、給料も20万円に届かない、しがない独身男性ですから、このお仕事をしていないと、絶対に出会うことのなかった世界。つかの間の富豪体験をさせてくれる、このお仕事に感謝ですね。今回紹介するような、タワーマンションで、いつか暮らせる日を目指して、これからも頑張っていきますので、チャンネルの成長と私の昇進を、応援してもいいよという方は、これからもご視聴&高評価を、よろしくお願いいたします。見晴らしのいい、大通りを歩いているうちに、物件が見えてきました。勝どき駅から徒歩5分の、おすすめ物件がこちら。地上58階建てのタワーマンション。それでは行ってみましょう。1階には、24時間営業の、スーパーが入っているので、不規則な生活の方にも、安心ですね。エスカレーターに乗って2階に行くと、テラスも利用できてしまいます。天気の良い日は、ここでぼーっと1日過ごすのも、いいですね。あなたの理想不動産。それでは物件に、入ってみましょう。タワーマンションなので、セキュリティは最強です。ダブルオートロックが、住民の安全を、守ってくれていますね。今回ルームツアーするのは、30階のこちらのお部屋。入室。まずは玄関から見ていきましょう。十分なスペースがあるので、大家族でも靴を置くスペースに、困らずに住みそうですね。玄関の左側の扉を開けると、そこは一面のシューズクローク。これだけの収納スペースがあれば、コレクターの方も、大満足じゃないでしょうか。下の空間は少し広く取られているので、物置としても使えそうですね。扉を閉めると、モダンな感じの壁が、目に飛び込んできます。玄関から中に入ると、壁一面のクローゼットが待っています。クローゼットの中は4段になっていて、奥行きもたっぷり。玄関からは見えませんでしたが、実はリビングに続く渡り廊下、全部クローゼットになっていました。まさに収納フィーバー。クローゼットの中は、コート掛け4つに物置が4つ。おや、この物置は、引き出しがスライドできるタイプのようです。めっちゃ便利。奥行きがあるので、金属バットや鉄パイプなんかも、収納できそうです。クローゼットの向かいには、何やら怪しげな2つの扉。左の扉を開けてみると、トイレでした。あれ、トイレの時点ですでに広い。私の部屋の、お風呂ぐらいの広さがあります。トイレットペーパーも置き放題。右の扉を開けると、ベビーブルーのおしゃれな、洗面台。5つの収納に加えて、鏡を開くとそこにも収納。かさばる化粧品も、難なく収納できそうです。鏡周りのタイルも、とっても綺麗。コンセントは2口。蛇口周りは、雰囲気のある間接照明。カウンターはガラス製なので、汚れも目立ちにくいですね。では、浴室はどんな感じでしょう。うわあ、ゆったり。おしゃれなデザインの壁。バス用具をたくさん置ける棚に、タオルホルダー。給湯器も最新式です。浴槽は、成人男性が足を伸ばせるぐらい広くて、肘置きなんかもついているので、これは長湯してしまいそうです。
室内干しが2本あるので、部屋干し派のあなたも大満足。洗面所にはもちろん、洗濯機置き場もありますよ。最新のドラム式洗濯機でも、置けちゃいそうですね。それではリビング、の前に、左手のお部屋を覗いてみましょう。うわぁ、眩しい。この部屋、確実に私の部屋より、大きいですね。この一室だけで暮らせちゃいます。この部屋が仮に、子供部屋だとしたら、贅沢すぎます。室内の扉を開けると、中にはウォークインクローゼット。さっきから収納スペースが、尋常じゃありません。ここに引っ越したら、タンスいりませんね。このお部屋のコンセントは3箇所。こんなにコンセント差し放題で、いいんでしょうか。窓に近づくとそこには、壮大な眺めが広がっています。左手にはレインボーブリッジ、右手には東京タワー。朝一でこんな景色が飛び込んできたら、目が覚めるのが楽しみになりそうですね。まだリビングにたどり着いてないのに、このクオリティ。リビングを見るのが、恐ろしくなってきました。ではいよいよメインのリビングに行っちゃいましょうか。扉も重くて重厚感があります。うわ、広。と思ったら壁でした。気を取り直してぐるっと右を向くと、もうすでに凄そうな雰囲気。右手にはキッチン。そしてリビング一面に広がる、大パノラマ。部屋にいながらにして、東京湾を一望できてしまうなんて、タワーマンション、恐ろしい子。それではキッチンから見ていきますよ。ここは冷蔵庫を置く場所です。上にはちゃんとコンセントもありますね。そして広いシンク。これなら洗い物が溜まっちゃっても、問題なさそうです。私も洗い物を溜めちゃう癖があるので、このぐらい広いと、便利ですね。皆さんも洗い物って溜めちゃいますか？私は2、3日、平気で溜めちゃうんですけど、皆さんはどのぐらいの頻度で、洗い物を片付けてるんでしょう。よかったらコメントで教えてください。コンロは3口の IH。IH は掃除がしやすいので、助かります。換気扇のボタンもおしゃれですね。意味もなく押したくなっちゃいます。キッチンといえば、収納が気になると思うので、ここからキッチン収納を見ていきます。上には4段の収納が2つ。おっと、換気扇の右手に、3段の小さな収納もありました。換気扇の左手には、3段の大きな収納もあります。上の収納だけで、ほとんどの調理器具をしまえちゃいそう。コンセントもあるので、電子機器も使えます。そして、実はキッチンの背面にも、収納があるんです。黒のシックなトーンの4段の収納は、奥行きもあるので、大きなお皿なんかも、置けちゃいます。シンクの下は、配管がすっきりしていて、想像以上に収納スペースが、広く感じられますね。おや、これは何でしょう。開くと、なんと食洗機。私なんて、お湯をけちって、冷水で洗い物をするから、いつも手がガサガサですよ。これは羨ましい。これさえあれば、そもそも洗い物が溜まることなんて、ありえませんね。この食洗機は、予約、洗浄、乾燥に除菌もできちゃう、優れもの。タワマンって最高。いけない、ついつい心の声が漏れてしまいました。この口から洗剤を入れるみたいですね。食洗機の下は収納です。グリルも標準装備なので、お魚も好きな時に焼けますね。グリルの下は大きな引き戸。その左には調味料ラックが出てきました。かさばる調味料も、ここにまとめればすっきり。その隣にもまさかの収納。扉を開けると、3段の収納があるので、カップ麺や非常食の保管にも、バッチリです。キッチンの角には緩衝材がついていて、小さなお子さんも安心。それではいよいよ、リビングをじっくり見ていきましょう。エアコンは標準装備。リビングだけで、無線LANを含めたコンセントが、全部で5つ。
私の部屋のコンセント数を軽く超えてきました。ルンバ置き放題のお部屋です。それではいよいよ30階からの壮大な眺めを見ていきましょうか。東京湾とビル群のコントラストが美しいですね。まさに勝ち組だけが見られる景色。ツインタワーなので向かいには同じマンションがにょきっと立っています。窓の前に広がる棚は腰掛けるのにちょうどいい高さ。日がない一日ずっと日向ぼっこをしてしまいそうです。こちらの扉を開けるとベランダに出ることができます。外の空気を吸いたくなったらここに来ましょう。スライドドアの奥には寝室として使えそうなスペースが待っていました。棚を開けてみると驚異の10段収納。幅の調節が効くので小物から大きなものまで何でも入れちゃいましょう。このスペースにももちろん窓がついているので寝起きでこんな景色が堪能できちゃうわけです。まさにサイ&コー。このスペースだけでもコンセントが3口あるのでここもルンバ置き放題です。この扉は何でしょう。7、なんと寝室からバルコニーに出られるんですか。しかもバルコニーを経由してさっきの子供部屋かっこ仮にも行けてしまう。これはちびっ子たちも悪いことはできなさそうですね。そして相変わらず景色も風も超気持ちいい。王者の日常を味わえること、必死のタワマン物件。この部屋に住んでみてはいかがでしょうか。この部屋の間取りはこちら。この物件は概要欄に詳細を記載しています。間取り14万円の運営者がゆくゆくはタワマンで暮らせるように応援してもいいという方はチャンネル登録と高評価をお願いします。このチャンネルで紹介しきれない有料物件も多数ございます。新着物件もどんどん更新されますので物件好きの方、引っ越しを検討の方は概要欄からあなたの理想不動産公式 LINE を追加してお問い合わせください。ではまた次回のルームツアー動画でお会いしましょう。